はい、皆さんこんにちは、山山山よです。さあ今日はね、何をしていこうかというとですね、まあね、皆さんどうですか、餃子好きですか？私大好きなんですよね。ただね、まあ言うてね、この、貧乏生活でございますよ、なかなかね、餃子の王将すらね、なかなか、金の腹になりつつあるあの庶民の恥のところですらね、お財布事情が厳しいということでね、なんかね、安くね、餃子を食べる方法ないのか、自分で作れって話は置いといてですよ、料理全然できないんで、さあどうしたものか、ね、考えた時にですね、ふと見つけたんですよね、こいつ餃子、冷凍餃子。コンビニさんってチルドのコーナーのお弁当コーナーとかの惣菜コーナーのところにも餃子が売ってるんですけど、あっちってなんか200円か300円ぐらいなんかする値段になってるんですけど、ふとね、冷凍コーナー見たらね、こんな冷凍餃子っていうのが売ってるんですよ。これ各社売ってるんですよね。で、これファミリーマートってやつですけど、見たらね、もうこのままレンジでチンして、そのままお召し上がりいただきますってなってるんですよね。あら、これ便利じゃん、焼かなくていいんだ。でしかもね、お値段がね結構安い、200円切ってきてるんで、5個入りですけどね、こいつ。ね、そう考えたらね、餃子の王将さんよりもね、まあね、あそこ5人、1人前が6個入りで、220円とかですもんね。まあ、すごい安いんですけど、あ、で、そんなやつ安いや。これやったら保存も効くし、いいやないか。で、レンジでチンして、食べたい時にね、夜食でチンして、でね、ビールの供にしてもいいですし、あ、これいいじゃんと思ってね。で、もうどこのやつが美味しくて、どこのやつが一番コスパがいいのか分からなかったんで、買ってやりました。ね、これ、ファミマ、セブン、ローソンの、ね、あ、ちょっとピード買ってないけど、ローソンね。で、今回はね、ミニストップで、ね、四日市なんでミニストップも多いんで、ミニストップのやつも買ってきて、まあ、トップバリューですけど、買ってみまして、このね、5社、すべてね、レンジでチンして、そのまま食べられる、焼かなくていいっていう、お手軽構造になってますので、じゃあどこの餃子が一番いいのか、餃子ナンバー、コンビニで、徹底比較餃子ナンバーワン選手権ね、やってみようと思いますよ。すでにね、餃子の香りがプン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 してきてますけどね、まずはね、調理をしていく前にね、ちょっとパッケージをね、見比べていってみましょうか。最初はローソンさんになってましたね。ローソンさんはこんな感じ。まあ最近ね、プライベートブランドこの感じのね、なんかインスタ映えというか、若い子向けな感じのあれですよね。ちょっとおしゃれ感出してますよ。女子受け狙ってますよ、感がありますね。なんか餃子もなんか女子受けって感じのね、感じのね、なんかちょっとおしゃれ感がね、出てる感じがありますよね。焼き餃子、こんな感じ。で、だからよくあるね、他のやつとね、大きく違うところがね、あります。それはね、何かというとね、次のやつを見たらわかるんですけど、まあ、やっぱ商品を前面に出しますよね。セブンイレブンさん、こんな感じ。で、大きな違いは、ローソンさんだけは、これがない。ね、切り口の断面がない。これね、宣材写真とかをね、撮るときにね、これにすっげえこだわる。これね、私ね、セブンさんじゃないですよ。コンビニさんじゃないんですけど、飲食業やってたときに、実際に、パンフレットに載せる写真を撮る、プロの人に頼んで、やるっていう、仕事をやったことがあるんですよ。すごいですからね。これも、多分ね、この、野菜の、これが、ここに来るとかっていうのを、ピンセットでこうやって合わせて、湯気が出るように、ここの油もね、多分ね、この油の感じとかも全部ね、一滴一滴こうやって垂らして、ここの位置に来るようにとかって調整して、そういうようなね、撮影やってるんで、わぁ、こんなことまでやんのって思いながら見てましたね。って感じで、こういった断面図とかがあります。まあ、これはね、他のところも全部ある。ローソンさんだけはね、こういったのがない。ちょっとデザイン性を意識しているのかなというのがありますね。これが、ファミリーマートがね、やっぱり同じようにありますよ。で、こっちは縦に並べてね、全体がわかるような感じでね、こんな感じでドーンと入ってますよって感じ。実際に中にこうやって入ってるんだろうなって感じがちょっと連想できる感じになってますよね。トレー入りってなってます。こんな感じ。で、トップバリューさん、ミニストップさんはこんな感じ。まあ、よく見かけるトップバリューな感じのやつですよね。はい。っていうことで、こんな感じでこう買ってありますよ。っていう感じですね。このやつを見てると、なんか一番肉肉しそうな感じはするんですけどね。どうなんでしょう。
なんかジューシーそうなのそれじゃない？で、この、やっぱりちょっとカロリーが高い分、うん、これジューシー感がありそうですよ。ね、で、全部ね、袋を開けずにレンジでチンしたらいいらしいです。ちなみに、作ってる会社さんが、トップバリューも最近書き始めたんだ。味の素がトップバリューを作ってるらしいです。ミニストップさんは味の素。他は書いてるかな？あ、書いてる書いてる。販売者は、ファミリーマートさんは、マルハニチロさんってなってます。製造所は、弥生さんフーズってなってますけどね、中岡の方で作ってるんだ。マルハニチロさんの参加地になってるんですね。なので、味の素とマルハニチロ。よく冷凍食品コーナーに見かける名前がやっぱり出てきますね。じゃあセブンさんはどうなのか。セブンさん基本書いてあるはずです。あ、セブンさんは味の素。味の素ハマツと今マルハニチロハマツ2対1になってますね。ローソン書いてあるのかな。あ、ローソンも味の素。こうして見てみるとマルハニチロはファミリーマートで、他は全て味の素さんということで、3対1に分かれましたね。これはちょっとマルハニチロさんがどういう戦いをするか、で、ここにはどんな共通性があるのかね。確かにカロリーで見ると、食品成分のあれで見てみると、ちょっと確かに、違った特徴が出てましたもんね。さあ、ご作はこれぐらいにして、さあ、ではね、いざ、実食、調理の方ね。していきたいと思いますよ。ちょっとレンジだと食べるだけなんですけどね、袋の全部ね、もう袋のまんま、その指定の本数温めればいいらしいみたいなんで、早速温めていきたいと思います。どう、ちなみにね、分数は温める時間はね、10秒だけ違いがありましたね。ファミリーマートさんだけ、1分50秒、マルハニチロさんが1分50秒で、味の素グループの3社は全て1分40秒、500ワットの場合ね、まあそういう設定になってましたよと、いうのを間に入れておきましょう。あ、まあ1分40秒なので、ね、結構あっという間にね、ピンピンピンってなっちゃう感じでございますね。まあ、とりあえず4個一気にどんどん温めて4個ね、並べてみようと思いますからね。餃子4人前ですよ。ね、あれだ、餃子の王将的に言ったらね、コーテルスーガーホーと、ね、スーガーホーですね。あー、スーガーホーいいなー。ね、容器見て2箱もかかりますけどね、贅沢で、ね、まあ、プチ贅沢って言ったらね、もうそれこそ餃子2人前ね、お持ち帰りで買って、それで、ね、リャンガーホーと、ね、ちょっと、私の場合は実はあんまビール飲まないんで、散々言ってますけど、チューハイってなりね、レモン糖の 5% とかね、鬼レモンとかをね、食いてやりながらね、やる楽しみなんですけどね。あ、なかなかしばらくは難しいのかな。とりあえずね、そう、元も子もないことを言わせてましたけど、私今日ね、ちょっとね、歯の治療を、続けてる兼ね合いでですね、ちょっと今日ね、ドクターストップでお酒が飲めないんですよ。タイミングあれなんですけどね、ちょっとね、麻酔打ってどうのこうのしたもんでね、今日はダメ、嘘ってなんでこれの収録で、さあ今日はちょっとお酒はさすがにブレイクで飲むかなと思ってたのに、もう出来上がりましたんでね、次のやつに入れ替えてきました。餃子の香りって幸せになりますね。ね、味の特性の違いを言われようって言ってますけど、これも美味しそうですよ。いい香りですよ。まあ1分40秒でできれば簡単ですよね。実際に焼くよりも早いですもんね。すごいですね、今のコンビニの冷凍のやつって。あ、で、あとでこれご飯も冷凍のご飯ね、してあるのを、チンすればね、それでね、夜食ちょっとあれにしましょう。お酒が飲めないからちょうどご飯でいいや。いうか、まあ私の場合基本的に お米食いながらお酒飲める人なんでね、全然元も子もないんですけど、甘いものとね、お酒も全然いけます。ケーキ食べながらね、日本酒とかワインとかね、飲んだりとかもできますし、焼酎なんかも好きですしね。ケーキだとね、ブランデーとか合いますしね。面白いもんね。日本酒だとね、和菓子合うんですよ。うん。酒まんじゅうとかね。そう。合うんですよね。あれ不思議なもんでね。甘いものとね、お酒が一緒に食べるのダメって人もいますからね。多いですからね。あれですけど、私は全然食べますね。
ね、あの言ってることだけど、あのできないできないね。さあ次のやっていきましょう。今日お面白いもんでセブンさん膨らんでますね。こっちは中は温まってるんですけど膨れないですね。袋の構造がちょっと違うのかな。同じ味の素が持ってても、こっちはていうかこれでか袋のまま温めてよかったんだよな。まあ大丈夫大丈夫、袋のままレンジでチンしてください。あ、こっちもほやで匂い漏れてきてないですね。あ、すいませんね、あの忘れたらどうのこうのって、さらにはちょっと抜粧した感じでね、いよいよなんかゾンビみたいなことになってますってね、申し訳ないんですけどね。食レポ動画でね、あんまりそういうのを見てるのもどうかって気がしますんでね、なるべく隠すようにしてます。部屋内ですけどね。さあ、うん、別にこの間は別に飛ばせばいいんだよ。っていうか、こういうところグダグダ喋ってるからね、動画のね、継続率が悪いんだよねっていう話なんですけどね。あ、ちなみに全部タレはついてる。あ、真ん中が割れてるわ。よく見てみると、ここのやつ。割れる構造なんですね。セブンは割れないんだ。へぇ。面白いですね。そういう違いあるんですね。だから、匂い漏れてきてないですもんね、セブンで言うと、ここは。で、こっちはガンガン餃子チンしてますって感がありますね。あーはーはー、見た目の話で、見た目はね、餃子ですよって感じでね、こっちはね、おー餃子やでって感じですけどね、こっちの方なんか匂いのアピールが強いですね。これは、あれですね、なるほど。まあでも、あれか、風、ね、だから、餃子臭くなるのを防げるっていうのはそういうことかな。熱々。おお、チンチン。10秒長いからか知んないけど、あれですね、ハフフマさんのやつはキンキンになりますね。いやー、いやー、あ、匂ってきますね。あー、肉肉しい香りだな、これ。あー、いいですね。やっぱ、細かい穴が開いてるでしょうね。あ、いい感じでなってますね。あ、ちなみに、英語で書いてありますね。あ、英語の記述が違うんだ。面白い。ね、ローソンはグリルロダンプリングになってますね。英語っぽく言う、グリルロダンプリング。ダンプリング。ダンプリングって言うんですね。で、お母さん食堂は、ファミマさんね、ジューシーパンフライドダンプリングスになってますね。ジューシーパンフライド。ね、なるほど。パンフライですね。フライパンで、焼いた感じよって書くとね、ダンプリングスね、ジューシーってわざわざ書いてありますね。グリルのパンフライドって言って、あれですね、セブンイレブンさんは、フライドダンプリングスになってるんですね。面白いですね。あと、複数形とコーターの関数だったりとかもします。なんか、ピューピューとかしてるけど大丈夫かな。おお、空気が抜ける音なんでしょうね。おお、フライドダンプリングスなんだ。へえ。でも冷静に考えてみたら、フライドではないですよね。フライドチキンだから、揚げるってるわけじゃないですけどね。まあ、あれですけどね。うん、はい、トップバリューさんも割れましたね。やっぱこれは結構近いのかな。こことここは近いのかな。グラム数もね、ちょっと少なめで、ね、っていう共通点もありましたし。じゃあね、早速、開封の儀、やっていこうと思いますよ。さあ、どうなるかな。さあ、剥き終わりましたよ。餃子が並びましたね。ああ、もういい香り、いい香り。ちなみにね、順番、さっき言っとったリストの順番になってます。ローソンさん、セブンイレブンさん、ファミリーマートさんで、ちょっとすいません、大きさの感じ、この、ミニストップさんね、トップバリューというふうになってます。こうして見てみると、確かに焼き色の感じが、あからさまに、ファミリーマートさん違いますね。うん。ちなみに全ての会社さん共通で、タレはついておりません。ですので、まあ、下味だけでいけるのかな。一応ね、胡椒酢だけはね、用意しておきましたけどね。あ、やばい。これ、胡椒入れすぎたけどね。胡椒酢は用意しておきましたけど。まあ、味変用に一応つけておきましょう。最初は何もなしでいってみましょうか。まずはでは、ローソンさんいってみましょう。でも、こうして見てみると、そんな、10g どうのこうの違うって、わからないですよね。パッと見の感じだと、うん、
ね、トレイの感じは一緒だね、あのここだけちょっと、あでもまあ似た感じですけど、うん、ね、こんな違いがあるんですね。ちょっとこのあたりはトレイは全く一緒な感じですよね。はいはいはい、まずはいや、ね、トレイとかいや、まずいただきましょう。じゃあすいません、いただきます。うん、あ、おいしい。うんうんうん、ちょっと今日はドクターストップがかかってますんで、まあちょっと、お酒が飲めないんでお茶で失礼しますけど、あ、うめえわ。あ、とか餃子がこんだけ並んでるの見るの幸せだな。さあ次はね、まあ基準的なよくね、あの美味しい餃子でございましたよ。じゃあ続けてね、どうかな、セブンイレブンさんどうかな、行ってみましょう。うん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 、うん、確かにちょっとセブンイレブンさんの方があっさり感がありますね。野菜のシャキシャキ感が強い感じがします。野菜の量多分こっちの方が多いんだろうな。うん、ですんで歯触りとかもいいですね。うん、歯触りって言うほど歯がないんですけどね、今歯が抜けちゃってる。うん、そうそうそう、でも逆に噛みやすいな。うん、もうグラグラしてましたからね歯が。うん、じゃあ次は、これはファミリーマートさんね、行ってみましょう。ちょっとやっぱし色の感じがだいぶ違いますよね、ファミマさんは。おー、これはこれは肉肉しいですね。めちゃくちゃジューシー。うん、あ、美味しいわ。あ、これうめえな。うん、これはジューシーですわ。でね、皮のね端っこがね10秒長くチンしてるやつですけど、なんかねこっちの方がね端の方もね柔らかい、ちょっとあの皮の感じがね柔らかみがありますね。もちもちしてる感じが強いですね。でさらにあのお肉感が強いんで、あ、これは強いな。では最後にミニストップさんね、行ってみましょう。色の感じでなんかよく焼きな感じになってますよね。さあ行ってみましょう。ああ、はいはいはい、うん、美味しい美味しい。肉感は結構しっかりありますね。はいはいはい、そうですね、大きさの違いっていうのはやっぱしそこまでわからないですね。1個あたりだと最大で 15g の差やから、そうすると、5個で割った 3g の差ですもんね。そうするとね、あ、意外とあの1個だけだと分かりにくいですね。なるほどなるほど。あ、でもうん、十分あの小さい感ないですね。全然あのお肉の感じはしっかりあるんで、あのすごく美味しいです。なるほどなるほど。あ、だいぶ違いますね味。じゃちょっと味変もつけてみましょうか。ちょっとこれ胡椒入れすぎたな。あ、ごめんなさい、あのそうだ、前歯抜いたから全然噛み切れねえや。ぐちゃぐちゃになったんでちょっと断面はやめときますわ。うんうん、一瞬回ってもやっぱりローソンさんも美味しい美味しい、うん、美味しい。あ、でもこれ好み分かれますね。うん、多分ね、あの野菜もが入ってがっつり食いたい人セブンかな。うんうんうん、ですんでね、なんかね、あのセブンイレブンさんは餃子のお供に、あ、餃子のお供じゃない、お酒のお供に良さそうな感じで、比較的、特にあのファミリーマートさんはご飯のお供に合いそうな感じでね、比較的ミニストップさんもそうかな。うん、で中で中央的っていうのかな、うん、間取ってる感じな感じがするのがローソンさんかな。うん、そんな感じがしますね。はい、あ、それも美味しいですよ。あ、でもこれ、あー、でもどうだろうな、あ、でもこれは好み分かれそうだな。うん、あとあれが価格もね考慮しないとね、結構違いましたもんね。一番大きいさが、あ、そうか、ファミマさんが一番高かったもんね、162円で、
で、ミニストップさんが127円やから35円ね、差がありますからね。そこも加味しないといけませんからね。あー、これは難しいぞ。これはランキング付け難しいな。とりあえずどんどんいただいていきましょう。あ、しまった、ちょっと ご飯やるの忘れてた。このままちょっといただいちゃいましょう。飲み物がいっぱいあるんでいいや。この企画いいな。だって4種類の餃子をさ、こんな贅沢に食べてですよね、いただいてリッチ気分味わえてですよ。かかってる値段が合計で577円ですよ、税込み。ワンコインちょっとで味わえる幸せでございますよ。あ、いいなぁ、いいなぁこれ。あ、この全部企画いいな、コスパいいかもしれないな。それなりに良さそうですしね、うん。この分かります、あのセブンさんはちょっとここがカチッとしてるんで、ちょっと硬いね。ここの音がするでしょ。ファミマさんは音がしないの、うん。同じね、規定通りの分数でやってるし、ファミマさんの方がね、分数長かったんですけど、面白いね、音しないもんね。あ、でも酢胡椒に合うのはファミマさんかもな。餃子のタレを用意したらまた変わってくるかもしれませんね。餃子のタレがある場合はそれがちょっと脂身増し増し、あ、ラー油入れてみよう。ラー油入れたら変わるかもしれない。油分足しますからね。そうそうそう、油分を足したらどうなるかですね。ヘルシー系には足した方のがさらに味が良くなるかもしれませんよ。うん、あ、やっぱ味変効くな。で、味が変わるんで飽きたいですね、こんなに食べても全然。大きく変わってきますね。あ、ラー油に一番合うのセブンっぽいな。まだファミマ食ってねや、うん。あー、なるほどなるほど。ファミマさんはそのまま行くのに特化してる感じがありますね、うん。一番ミニストップさんがいろいろつけて食べる向けに作ってある感じかな。いや、ローソンさんのがそんな感じするな。下味が強いのは多分ファミマさんが一番強いね。で、セブンイレブン、ミップル、ローソンって感じかな、うん。カロリー数の割にしっかり味はしてますもんね、あのセブンさん。いやー、うまかったうまかった。あー、これ美味しい、いい企画だった。全部美味しくピュラリいただきました。こうして見てみるとあれですね、ちょっといろんな細かいあの工夫したんですね。ここにちょっとこう海が作ってあったりね、メーカーさんで、ここやっぱメーカーさんで違いますけど、ここは全く一緒っぽいな、セブンとミップは。ね、ここの穴の開き方の構造とかもちょっとメーカーさんで変わってますけど、あ、でもこことここは一緒のはずやけど、あ、そっか、はい、ちょっとセブンとあれで同じ味のもとでもちょっと変わってるんですね。側面の感じとかは基本一緒の感じですけどね、ちょっとやっぱここだけあのマルハニチロさんやからちょっと違いがありますね。こんな違いあるんだな。へえ、なんでしょう、容器メーカーさんによっては派生が決まってるんでしょうかね。こっちがあの、701とかみたいな感じで、こっちがローソンやったんや、601とかになっとったりとかするんですかね。76みたいなね、ミップやから301よとか、そうそう、そんな感じで派生がついてたりするのかもしれませんけどね。いやいやいや、美味しかった美味しかった。いや、これいいですね。まあ、とりあえず乾燥モードに入りましょうか。ごちそうさまでした。はいよ、ということでね、乾燥の方をね述べていこうと思いますけど、いや、まずね、どれも美味しかった美味しかった。これランキング付けが難しい。個人的なね、乾燥、が多分に大きく影響されると思います。ですから、まあ
皆さんによっては多分味、いやこっちの方が俺は好きだなってのは絶対あると思います。それだけで全てクオリティは高いです。全て合格点は合格点も一級品っていうのを前提に置いておいて、最後にランキング付けの方で、ね、していこうと思います。そうですね、この中だと一番あれかなと思ったのは、そうだな、ローソンさんかな。個人的なローソンさんが4位かな。美味しいんですけどね、なんて言ったらいいのかな、他のやつが今後述べていきますけど、あ、これならこの餃子だよねっていうのがあるのに出して、まあ比較的オールマイティな感じなんですよね。なんかね、比較した時に なんかねこういいとこと全てがうまいこと揃ってるんですけど、バランスはいいんですけど、なんかここに特化した時にはこれだよね、あの時にはセブンカーよね、この時には紙を買うよねっていうのに対して、多分、なんかちょっと、選択肢としてなんかどっちつかずになってる感じもあるっちゃあるかもしれませんね。まあこれがね、美味しい、好きっていう人は絶対いると思いますけどね。で次が、どうかな、ミニストップさんかな。3位はミニストップさんかな。まあでもグラム数が少ないってなってましたけどね、十分食べ応えありましたし、何よりお値段はね十分安いですからね。まあ全然ありだと思いますよ。国産のね肉とかお肉使ってますしね。で鶏肉が入ってる分、なのかな、ちょっと一つ独特な味わいもありますからね、もう悪くはないですけどね。後で述べるね、この2つのところが、なんかちょっと強いところがあるのかなっていう感じがしますね。美味しいです、美味しいんですけどね。で、第2位はどこかっていうとセブンさんかな。セブンさんも美味しいで、何て言うかな、ね、ちょっと話もしてましたけど、セブンイレブンさんのはお酒のお供にいいんじゃないかな。お酒のお供にするのはこれ1位なんだわ、っていう感じがして、で下味もしっかりついてるし、だから別に多分そあれがなくても餃子のタレとかなくても、そのままで何の問題なくいける感じがしますよね。どっちかというとローソンさんとかミニストップさんのは、別途餃子のタレを用意したがさらに美味しくなりますよ感がある感じかな。まあセブンイレブンさんもヘルシーな感じで、カロリー数は少なくてヘルシーな感じだったんですけど、下味の味はねしっかりともうつけないことを前提なんだろうなっていう味がついてましたね。これはねそのままいけるし、これも便利なポイントですよね。はい、ということで1位はファミリーマートさんですね。お母さん食堂、これが1位かな。やっぱりそのお値段の兼ね合いもあると思います。260いくらでしたからね、あるんですけど、ジューシー、一番ねやっぱジューシーで、これはねご飯もうねそのままだ、だからタレなしで美味しい、下味もしっかりついててジューシーなんで、ダイレクトご飯いけますわ、これいけますわ、これ美味しいでね、特に皮の感じがね一番ねプリプリしててね、このね皮の感じもね、ちょっと抜けたところがある感じがしましたね。これも全部ねご飯と合うし、他のおかずと合わせたりするときにもいい感じだと思います。かつね、ガツンと餃子感あります。ニンニクの感じもありますもんね、ですからねガッツリいきますね。今回のチャンピオンは第1回ね、このシリーズこれから続けていくと思いますので、個人的に楽しいから第1話ファミリーマートさんでよろしくお願いします。ありがとうございます。さあでもねこれいいな、いやとにかくね美味しかった。ぜひね皆さんもね食べ比べしてみたりとかしてみてね、ご意見ご感想で、ね、コメント欄なんかにいただければ、これ幸いです。他にもねなんかこれでねじゃあちょっと比較とかやってみようよとかね、なんかご提案とかねネタとかねいただけましたらね、もう全然ねどんどんね参考させていただきますので、どうぞ今後ともね当チャンネルの方のよろしくお願いいたします。ということでね、これぐらいでこの動画締めさせていただきたいと思います。どうもごちそうさまでした。ありがとうございました。